ミドルキックの練習方法です。まずはですね、真正面、頭、顔の真正面に立っていただいて、ミットを構えていただきます。すね前面が、2つのミットに当たるように蹴っていってください。前足をあまり大きく上げすぎないで、小さい足踏みしてる感じで踏んでから蹴っていきます。この時にですね、あまりにこう横から大きく出てこないようにしてください。で、背中がこう丸まったりするのも良くないです。この腰はまっすぐで前足を踏んで、まずはじめは、骨飛ばしの要領で膝下の力をブランと抜いて蹴ってあげるですね。で、余裕が出てくると、このつま先、はじめは前向きでいいんですけれども、踏んでから当たるときに片足を回して、かかとは相手に向くぐらいまで回していく。はい。そして正面にもミットを持ってもらう。この蹴り方もぜひ練習してください。通常はこう横から蹴りますけど、真正面からもキックできるように、先ほどより少し斜め前に踏み込んで曲げたまま当てていく。3周のキックを練習してください。軸足を返さない蹴り方、軸足を返す蹴り方、正面からでも当てれる蹴り方、ぜひこの3つを練習してください。